が、ポケモン鳴き声クイズです。今から2匹のポケモンの鳴き声を聞かせるので、覚えてください。1匹目、レジギガスかっこ人。レジギガガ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 ギガギガフンフンガガガ。2匹目、レジギガス。レジギガさて、今から流すのは、どっちでしょう？正解は、レジギガスでした。鳴き声面白すぎるわら。